자, 여러분 반갑습니다. 이번에 새로 늑대와 향신료 주인공을 맡게 된 대월샤입니다. 반갑습니다. 우후! 반가워. 굉장히 아주 반가워. 너무 좋고요. 늑대 향신료는 이제 내가 중학교 때 처음 접했는데 너무 재밌게 봤던 게임이었어. 정말 신선한 충격이었지. 그 처음에 1화를 봤을 때 이제 그 호러라는 이제 히로인이 저거 이렇게 와우 뺨 이렇게 나와서 굉장히 신선한 충격을 받았던 그런 기억이 있습니다. 그 애니메이션 원작으로 해서 아니지 원작은 소설이죠. 원작은 소설인데 이제 애니메이션 나오고 그 애니메이션 유명해지고 만화나 뭐 여러 가지 나오고 2차 창작되고 하다가 이제 VR이 이렇게 따란 나왔다고 합니다. 일단은 굉장히 기대가 되고요. 바로 한번 해보도록 하겠습니다. 자, 알라츠고. 제1화 유튜브 자막으로 해줄 거예요. 오, 여긴 어디? 난 누구? 마이타나, 次の 村まで 持たなかったか. だから雨が降ると言ったじゃろうが。そうは言うが、お前の予想も常に当たるわけじゃないだろう。主の次こそは儲かるという予想ほどではないがね。おい。お、廃屋に見えたから心配したが、中は割と綺れ。ここで雨宿りしよう。おい、ここせよ。おい、ここせよ。おい、おい。やれ。お、もうや。これ、注意でけた。かまん。 なんじゃ想像し。ああ、いや。なんか一瞬冷たいものが。風かよ。主はあちこち間が抜けておるからの。まったくそのせいでこんな泥屋で雨宿りじゃ。あのな、元はといえば西の町の名物料理をどうしても食べに行きたいとお前がダダをこねるからこっち方面に来たんだぞ。맞아요. それとこれとは別じゃ。わっちの言うことを聞いておればこうはならなかったんじゃからな。その罰じゃ。うん。オリラに飲ましね。ここはなんなんじゃ。なやかと思ったが違うようじゃの。それに麦粉の匂いがしんせ。まったくもう。水車小屋だよ。外に枯れた川の跡があったから使われなくなったんだろうな。 それにしても暗い雰囲気じゃ。ほら、穴みたいじゃな。そうか。いかにも精霊が出てきそうな雰囲気じゃないか。旅人のおとぎ話では定番だ。深い森の中、雨に打たれてさまよい歩いていると、道の先に建物の影が見えるんだ。方法の手で潜り込むと、旅人は飢えと疲れで病に倒れてしまう。ありそうな話じゃ。 누구세요?어,뭐야?そして、高熱にうなされていると、ふと人の気配を感じる。目を開ければ、なんと美しい女性が一人で。しかし、なぜこんな山奥の打ち捨てられた水車小屋に女性が一人で。しかし、なぜこんな山奥の打ち捨てられた水車小屋に女性が一人で。旅人が疑問に思いつつ、翌日目を覚ますと。あに、あに、ぼよ。という話だ。 一度くらい、そういう体験をしてみたいものだがな。あ、お、どうした。あに、ちるつなったじゃがじゃが。どこかの行商人は毎日毎日寂しい辛い孤独者と歩いておった。それがある日、庭車の荷台を覗いてみたら、そこに可愛い可愛い狼がおるのを見つけ、一緒に旅をするようになった。その戯けの行商人は、そんな幸運に大喜び。 してみたいじゃと。あ、いや、それはわっちゃ確かに狼じゃ。人とは相入れぬところもあろう。それでもわっちゃ、主との旅で主とは良い関係を築けておったと思いす。それこそ奇跡じゃと思うほどに。왜 저래 저거。 それはわっちだけの勘違いなのかや。いや、それともちょっと好みの精霊がひょいと現れたら、そっちにホイホイ乗り換えるつもりなのかや。
そんなことするわけないだろう。 どうかの? 主は 저한테는 우리 우리 늑대신님인 こういうの購入で文句たらたらじゃったしの。 それは結局買ってやっただろう。 当たり前じゃ。 主が甘えん坊の赤子のごとく、わっちの尻尾が一緒に毛布の中にないと眠れぬって、肌をこねるせいで毛並みがすぐにボサボサになってしまうからじゃ。しかもしょっちゅう寝相の悪さで尻尾を傷つけて。 일도 안 하면서 무슨 돈은 내가 다 벌어다 주는데요? 사줄 거 다 사서 이래서 안 돼요. 어? 네가 뭘 사과해? 사과할 게 뭐가 있다고? 오마이코스가 오토기바나시의 고운의 메가미다요. 그래, 그 그래 삐지지 말고. 아, 本当だとも. 本当の本当に? 本当の本当に. 옆에 앉았어. 나. 다와케. 悪かったって. 다. 하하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 하
ブラシが欲しいんじゃがの。ああ、それなら次の町で。もう主よ、いいじゃが。いや、ぬくてんじ、よんじし。尻尾がふわふわになれば、毛布の中もあったかくなるし、わっちも嬉しいし、一石二鳥じゃろ。お前、今までの全部演技だったな。うん、そんなことありんせん。ダメだダメだ。バラの香油にいくらかかったと思ってるんだ。確かに不用意な発言をしたことは謝ろう。だがそれとこれとは話が別だ。俺は商人だからな。わあわあ。主はそんなに損得が大事かや。大事だよ。大体以前に新しい櫛とブラシをねだった時は一生の思い出だと思って大事に使いんすとか言っていたじゃないか。うん、맞아。そう。맨날사주는 맨날そんな顔してもダメだ。買わないからな。어비싼거사달라그러고그래서안되는거예요막사주면안돼요이렇게다메다아그표정으로다메다아타박해하이하이마따그우리의겐로사마님도고맙다뭔다제2화어오밤이잖아우와와대박아직도삐져있어저거오라이가겐기겐나오세요나니까食べる가와짜겐로호로자쿠이모노나도데쓰라레바센소레니코레이쇼와치가카네오쓰카타라누시카라스테라레르코모시레모카네この前の町で買った干しぶどう食べていいから。ふわっちゃ、食い物などに釣られぬ。それにどうせほんのちょっとしか食べてはいかんとか言うのじゃろうか。新しい櫛とブラシは予定外の出費だからダメだと言ったんだ。けど、干しぶどうはお前のために買ったんだから、好きなだけ食べればいい。とはいえ、食べたらおしまいだ。しばらく甘いものなしの旅が続いても後悔しないようにな。あ、モデリングレジェンドね。これは良いブドウじゃな。バッチャリンゴも好きじゃが、ブドウも良いの。酒にしてもうまいし、干してもうまい。しかも今回はいくら食べても良いと来ておる。あ、그냥다드세요。機嫌が直って何？그냥다드세요。いっぺんに食べるなんて。너무좋아。お前、知ってるか？ん？何じゃ？その干しぶどうを水につけて一晩置いて、つけた水で麦粉をこねて焼くと、実にうまいパンが焼けるのにな。そんなパンがあるのかや？お前が干しぶどうを全部食べずにいれば、次の町でかまどを借りて作れるかもしれないぞ。아얘나나되게말로잘굴삼는다잉왓츠와야츠로도타크라는바카리잖아そんなことはない単に一度に全部食べた後で後悔してメスメスしている姿が容易に想像できるからだ이걸이렇게
이건 장벽하고만. 침 묻는다 야, 침 묻는다. 도사? 실성했어. 맞자, 겐도 호로자. 히토노요노 시쿠미니모 투지테오루. 소레데? 고코가 이따이 난노 타테모노 잣타카 오모이다스베키 데아린스. 맞자, 수이샤고야 토유 토코로가 무기오 코나니 스루 바쇼 데아루 코토 크라이 시테오루. 아니, 무슨 여기서 빵을 쪄. 이마 코코데 무기오 코나니 시테 빵오 야케바 이인자. 토와이에 수이샤와 움직이ていないみたいだが. 뭔지 개 많은데 이거 어떻게 만든다고. 물은 가れてただろ. 戻りはましれぬ。それにパンが間がないからうまくパンは焼けないと思うがな。平べったい膨らみの足りない硬いパンになってもいいなら、それでも構わないが。まあじゃあ。主はいつもそうやって意地悪を。意地悪じゃないだろう。今少し我慢すれば次の町でうまいものにありつけるってだけだ。次の町で星ぶどうを買えば済む話じゃ。あのな、そもそもが西の方の町に食べたい名物料理があるから節約しても構わないので行こうということだっただろう。 賢明な 판단다. 와짜 겐로 호로자. 나니가 賢い 판단가 くらい 分かりやす. 하이하이. よく 我慢できました. 아, 너무 좋은데? 너무 재밌는데? 이거 애니메이션 보는 것 같아요. 3D 치고 그 야, 모션 캡처가 진짜 잘 돼 있다. 어, 레전드야 이거. 오, 아직 밤이구먼. 오. 아야, 그거 푹신푹신해 보인다. 저걸로 이제 목도리 같은 거 만들면. 買い物のたびに混乱してるだろう。主が計算すれば良いじゃろうが。そんなことだとお使い一つ満足に頼めないんだが。わっちゃよいつの堅牢ホロじゃ。堅牢をこき使うなど主はとんでもないやつじゃな。堅牢なら貨幣の相場くらいすぐ覚えられそうなものだがね。数が多すぎてどうしても頭に入らぬ。うまそうな食い物の話は一度聞いたら絶対に忘れないのにな。 たわけ。おい、びちん、チョキよ、죄송해요。雷か。なんじゃ、怖がりじゃよ。いろいろ때는내가놀라는게아니라지금놀라는거야。驚いただけだ。そういうことにしておこう。おい。それはそうと。俺らの感じるこそ。強くなっておる。この小屋は大丈夫じゃろうな。柱も梁もしっかりしてる。めったなことでは崩れないだろう。 主が 金儲けの話に首を突っ込む時と同じセリフじゃない。お前な。けど多少ボロいとはいえ、こんな立派な建物が放置されてるのはもったいないよな。そうか。主は店を持つことじゃったの。それならばここを店にしたらどうじゃ。あ、じゃあ、まるで店を売るらせよ。ここでのんびり旅人でも相手に飽きないをすればよい。 こんな 場所で 何を売るんだよ。あ、바닥에 먼지 더러워진다. ここは水車小屋じゃろ。ならば麦を粉にしてパンを焼けばよい。さっきの星ぶどうのパンも焼き放題じゃ。パン屋のあのかぐわしき匂いは本当に素晴らしいからな。 焼きたてのパンに囲まれる毎日など。いや、まったらりだ。で、誰がパンをこねて焼くんだ。決まっておる。主がやればよい。あのな、俺は行商人であってパン職人じゃない。問題ありせん。職人はうるさいこのワッチがおる。ワッチの言う通りにパンを焼けば、おのずとうまくなるじゃろう。職人うるさいんじゃなくて、不意地が張ってるだけだろう。何か言ったかや。そもそも俺が先生とパンを焼いてたら誰が店番をするんだ。 맞아. 왓치니決まっておるじゃろ。お前が。このかわいいワッチが店番をするんじゃ。たわけた人のオスどもなど一コロじゃろ。かわいい云々はともかく、お前に店番なんかできるのか。まったく主はこれじゃから。ま。
시카도 아리세. 백분은 일견이 시카즈샤. 뭐야? 오, 뭐야? 오, 오 레전드. 오, 쌈 레전드요. 새로운 고객상가요? 요크기크레타요. 엄청나네요. 노래모 지만노 일핀자가. 오, 대박. 고래난가. 특히 오스스메자. 이기나리다나. そうかい. それじゃあそのパンをもらいたい. いいパン으로. 主様は お目が高い. ついでにこっちのパンもどうかや? お, 레전드. じゃあそれももらおう. 이것도 주세요. 主様は太っ腹じゃな. はい。焼きたての甘いパンじゃ. ぜひまた来てくれれ. 아. どうじゃ主よ。今すぐ町の町で働いても看板娘の名は欲しいままじゃろ。ちょっと待ってくれ。俺はまだ支払いをしてないが。あのパン2つならそうだな。リュート動画で5枚くらいが相場だろ。ところで、今俺は手持ちにトレニー銀貨しかなくてな。リュート動画だと何枚の釣り銭になるかな? 이걸 기본적인 수학 문제도 못 푼단 말이요? それならそうじゃな. そう。リュート動画ならば 10万円の釣りじゃな。お、きちんと相場通りだな. 손이 안 보여. 이 미세다. 아, しまった. 財布に 토리니 銀貨は なかったようだ. 代わりに この銀の粒で 支払いたい. それはずるいじゃろ. ずるい? 旅人ならば 銀や金の 地金で 支払うものも 珍しくない. 遠くの国から来た者たちはいちいち両替するのも面倒だしな。 맞아. 銀の粒の時はどうすればいい? お釣り銭はラトリア地方で通用する銀貨でお願いしたい。 계산하는 거 봐. 와, 진짜. もちろんラトリア地方で発行された銀貨は銅の成分が多くて、しかも年代によってその成分が全然違う。隅っこが削られていたりもするから重さにもきちんと注意して。たわけ。なんじゃ主はそんな意地悪ばかり。 意地悪じゃない. 店をやるってのはこういうことだ。맞아. 가게 운영하려면은 이렇게 힘든 거야. 알겠어? だから勉強しろって言うの. 와, 아침 새벽 됐어 벌써. この他にも商品の仕入れやら何やらしないとならない. 全ての価格を把握して売買に用いる通貨を把握してとな. ま、 堅牢ならば何でもないことだろうけど。 もちろんじゃ。 堅牢じゃからの。 それは頼もしい。 まあ確かに主の言う通り相場とやらはきちんと把くしなければならぬ。ようやくお前も分かってくれたか。商いは単に売ったり買ったりするだけじゃない。相場というものがあるからな。<笑>商人だな。主らが商人を持ち歩く理由も分かりんす。じゃがわっちが相場を把くしてしまったら主は困らぬかよ。は?別に困らない。 むしろお前が自分の無駄遣いが実はどれだけ贅沢なことかを把握してくれたら俺は助かるというものだ。そうかや。じゃがわっちが와っち自身の相場を把握した時果たしてぬしはわっちと釣り合うオスでいられるかの。あ?あ?わっちゃほろ堅牢ほろじゃ。その知恵は並々ならず加えてこの可愛さじゃ。 尻尾の毛艶も一流の。ちゃけさんとあんたの主じゃ。あいちょわよ。主など造作もありせん。じゃすみだ。主はせいぜいわっちと釣り合うオスになれるよう頑張るんじゃな。なんださっきはおとぎ話に出てくる精霊に嫉妬していたくせに。わかったわかった。取り消す取り消すよ。そうじゃろ。 主が目利きの商人じゃとしたらこのわっちの価値に気づかぬはずもないからの。はいはい。お前と一緒に旅ができて俺は幸せ者ですよ。そういえば、いつの間にか雨の音が消えておるの。黒ね、びくちょんね。お、あちみね。外も明るくなってるな。通り雨だったのか。わっちゃ、こんなところで野宿は嫌じゃ。さっさと次の町に行って、星ぶどうのパンと。 櫛にブラシを買ってもらわねばならぬ。そうだな。さっさと次の町に。お、銅像あにゃ저거?櫛とブラシは買わないからな。主は今しがたの話から何も学んでおらぬのかや?
お前がずる賢いってことはよくわかったよ。あーあい、あい、좋아라。おー、ホロ、エヴァ、お前との旅が楽しいのは本当だよ。いや、갑자기감동。뭐야、あ、잠깐만、あ、나가지마。저기요아직이야 아직이야아직끝내지마아니아아이씨씨바커플아아니아니씨바어디가려고아니이게나라냐아이게나라냐이게나랍니까여러분들개같네갑자기차라리애니메이션으로보는게나았겠다어 아니히히바꺼시아무튼이렇게해서늑대왕신유 VR 허허플랫폼에서늑대왕신유 VR 다봤다고해야되나이거를다감상했습니다어일단제일큰거역시 VR 이다보니까몰입도가진짜기가막혀요진짜보시고계신분은모르겠지만제일큰장점은이제저거죠모션캡처가되게잘돼있었다는거약간한편의뮤지컬을보는듯한그런느낌그런느낌이있었어요뮤지컬적인움직임있잖아그런것들어여기외국인들많이나오네여기서찾아봐야지홍키훈홍기훈기훈씨감사합니다 아야기훈씨감사합니다어성성원양양성원씨감사합니다어김한성씨감사합니다어어좋았어요어굉장히좋았어요재밌게보셨으면좋아요랑구독한번부탁드리고요전다음에더재밌는게임아니뭐이런컨텐츠로돌아오도록하겠습니다여러분들그럼안녕감사합니다뭐야오뭐야후레아이뭐이런게생겼냐바로들어가보죠이거만질수있는모드인가오오오놀고싶었어요